はい、というわけでね、今日はね、ココ君やってきてくれました。いや、ココ君はワンちゃんだからあんまりね、関係ないかもしれませんが、人間の世界では今、花粉が飛び始めた季節ですね。鼻はぐしょぐしょするし、目はかゆいし、ね、大変な季節なんですけど、なんか花粉症に対策は何かいいものありますか？花粉には納豆のネバネバがいいらしいよ。本当ですか？ヨーグルトとかいろんなこと言う人がいますけどね、納豆がいいんですか？そうだよ。ああ、ネバネバが、うん、なるほどね。ココ君は花粉症じゃない？花粉症じゃないよ。ああ、ないんだね、やっぱりね。そうだよね、わかりました。全国の花粉症の皆さんにコメントを一言お願いします。やっぱ納豆はいいよ。以上、茨城県水戸市から中継でした。納豆ですね。